はい、ババンババンバンバアリバビバビババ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 11時5分ぐらいから11時ぐらいまでの間、皆様と楽しい時間を共有して、いい夢見れるライブを目指しておりますので、皆様、積極的に参加してくださいませ。で、番組の前半は、このように、にゃんこに夕飯の残りのカリカリと、かつお節を用意しておりますので、猫の姿がそこそこ楽しめると思いますので、猫目的で参加される方は、ぜひ番組の冒頭にスマホを握りしめ、パソコンの画面にかぶりつき、息も止めて瞬きもせずご視聴いただくことをお勧めしておりますよ。そしてそのままくたばらないようにご注意くださいませ。ちゃんとチャンネル登録とグッドボタンを押して、スパッチャーを投げてからくたばるようにしてくださいね。で、今画面に収まっておりますのが、三毛猫のたまちゃん、グレーのぐーちゃん、白茶のゆりさん、白黒のくーたくん。画面に収まっておりませんが、こたつの中に茶トラのまさるくんと、我が家には全部で5匹の可愛い猫ちゃんがおりますよ。で、5匹の可愛い猫ちゃんがいる生活ってどんな感じなのかなっていうのをちょっと楽しんでいただけたらいいんじゃないのかなと思いますよ。で、猫のことをもうちょっと詳しく知りたいよと思われる方は概要欄のところに猫紹介してありますので、そちらを読んでいただけたらいいんじゃないのかなと思いますよ。で、同じく概要欄のところに Amazon のウィッシュリストのリンクが貼ってありますので、そちらからチュールをポチッとご購入いただければ我が家に届く便利なシステムとなっておりますので、にゃんこにチュールあげようかなと思われる方はそんな便利なシステムをご利用いただくことをおすすめしております。はい。今日もアホ寒いですな。てなわけで、一日一個猫に関してのお話もしませんので、これから皆様と一緒に乾杯しようと思いますので、お付き合いよろしくお願いいたします。で、乾杯の時に、ジャスティースって言いますので、一緒に行っていただけると嬉しいです。では、行きますよ。せーの。ジャスティース。はい。女子図かな。ジャスティース。今日も塩入りのさゆで。もう寒くてさ、手を温めたくてね。ちょっと今、このカップを早く触りたくて。さっさとジャスティスしてみました。ああ、温度もちょうどいい感じだな。熱すぎず、ぬるすぎずな。カニタンさん、ジャスティス。ジンジャーエール？ジンジャーエールでそうなんだな。じゃあ、風呂上がりでしっかり温まった感じなのかな。たまちゃん大丈夫かな。ちょっと怪しい動きしたから大丈夫かと思っちゃったけど、大丈夫だったな。私が残ってるね。はい。ピョンさん、ジャスティス。晩ご飯食べながら見てます。あ、そういえばね、恵方巻きな。昨日は食べなかったけど、あ、食べなくてよかったかもね、みたいなね。なんかね、さっきヤフーニュースかなんか見たら、恵方巻きで、食中毒とかってね、なってて。いやー、食中毒流行ってるね。流行ってるけど、ああ、まさかの昨日の
恵方巻きでかみたいなね、なんかね、まだまだ食中毒の波は、続いておりますなっていう感じな。なんか仕掛けてるのかなって思うよな、これだけ食中毒が流行ってるとな。ギターは入るか入らないか、入ったよ。天玉さん、藤子さん、皆様、こんばんは、ボンソワ。本日もしぶとくやっておりますよ。で、今日はもう、アホ寒いからさ。もう今日はアホ寒いからな。もうね、どうしたんだっけどうしたんだっけ。まあ今日はあれだね。キュンパスの動画を編集して、終わったみたいな感じなんだけど、まあ、夕方に終わったんでな。今日はじゃあもうネットフリックス見ようみたいな感じで。ネットフリックスね、今日は、猫のがあったんだよね。猫のやつがあって、1時間ぐらいだったんでね。じゃあ、それ見た後もう一本ぐらいなんだか見れそうだわと思ったんでね。ひとまず猫好きとしてはなんかこれ見なきゃいけないかなと思って。なんかね、猫のやつね、見たんだよね。でね、なんかそれを見てたら、さらにうちのニャコたちが可愛らしくてな。邪魔かな？はい、ごめんよ。いいよ。ギター前でぬくぬくしといてください、たまちゃんね。今日は青寒いもんな。てんたまさん、青森行かれる感じですか？ああね、どうだろうね。とりあえず、クレジットカードであそこで申し込みはできないぞっていうことだけは分かったんで、ひとまず申し込みだけしてな。で、駅で支払うみたいなやつを、選択して、で、一応予約みたいな感じにはしたんだけど、ただね、その、駅、どこで取り扱ってんのか分かんないんだよね。どこ行けばいいのっていうのがね、分かんないんでね、まあ気分次第だな、みたいなね。支払わなければ、キャンセルになるだけみたいなので、もう自分の気分次第だな、みたいなね。いうところになってますよ。でもね、最近バスツアーですらさ、高いから、バスツアーですら1万以上するんだよな。そう考えるとさ、あれはお得よねって。やっぱり思って、みたいなね。ただまあ、その寒い時に北の方に行くやつだからなっていうところよね。逆だったらまだいいんだけどさ。それかまあ夏場だったらまあいいんだけどさ、みたいなね、感じ。なんだろう、今が一番、やっぱり寒いから旅行は行かないんで、オフシーズンみたいな感じなのかな。それで安くできるみたいな、そういうことなのかね。ね、青森ってどうすんの？寒かったら。どこにも行きたくないけどな。なんか滞在時間気にした割には、どこにも行きたくないんで。なんか、いっか、別に。別に短くてもよかったかな、みたいなね、感じ。ただ、新幹線の往復楽しめればいい感じ、みたいなね。なんか、そんだけ時間かかるとさ、なんか、あっちこっち行ったりとかもさ、できなそうな感じだしな。で、なんだっけ、今日はその、キュンパスの動画作ってて、で、猫の、映画っていうか、なんていうんだろうな。見た感じ。あ、そうで、今日はね、冷蔵庫に残ってた大根を煮ようと思って、大根を煮てな。で、昨日お腹が空いて開けた愛子ちゃんのサバ缶の汁が残ってたんで、それで味付けして、ただまあ、それだけだと生臭いだけかなと思ったんでね。おでん昆布をさ、買ってあったわけよね。じゃあ、おでん昆布あるからな。それ入れれば、イノシン酸とグルタミン酸でいい感じかと思って、それ入れて、ただまあ味薄いかなと思ったんで、醤油入れて、みたいな感じだったんだけど、やっぱりちょっとね、生臭いのだけはね、残った感じなんでね。あ、これカレー粉入れたらいいかもしれないと思って、カレー味にしてね、今日は、サバ大根っていうのかな。作って食べた感じ。
でさ、パンもさ、焼いたわけよね。朝のコーヒーの音も明日の分がないのと、またね、ヘンテゴリンサンドを作るのにさ、パンがあればヘンテゴリンサンドの動画も撮れるかなと思ってさ、そのためにまたしてもね、食パンを焼いたんだけど、今日はアホ寒かったせいかさ、いつも使ってたイーストと違うの使ってみたせいなのかわかんないんだけど、もうね、全然今日はね、膨らまなかったんだよね、パンがね。もう最初の粉の状態よりさらに量減ったみたいな感じのさ、もうカッチカチの、ちっこい、ちっこい食パンできちゃってさ。で、また、そのイーストがね、天然酵母のイーストなんだけどさ、それがね、すごい匂いなの。うわ、すげえな。天然酵母ってこんな臭いのっていうぐらいね、すごい匂いなんだよね。おくせえなと思ってさ、それがね、もう凝縮されたみたいな食パンできちゃったんでさ。で、だから全く膨らんでないんで、なんだ、もっちりした、ほぼね、なんだろ、干し芋みたいなさ、なんかそんなやつが出来上がったわけよ。で、せいぜいね、薄くスライスして、まあ、ちょっとずつ食べっかみたいな感じで薄くスライスしたんだけど、まあ、匂いもするしさ、見た目的にもそんなもっちりした感じのものなんでさ、なんかまるでこれチーズかな。これチーズかなみたいなものがね、今日はできてしまって、ちょっとシューンって感じな。まあ材料だけはまだあるからさ、作り直せばいいんだけど、ただまあこれね、作ったばっかりでまだちょっとも消費してないのに、また新たに作るのもなんかなと思ったんで、とりあえず今日はいいやと思ってな。まあ明日以降な、作り直すのか、食べ終わってからまた作るのか、どうしようかなみたいな感じで、今日はね、パン失敗したよって感じ。だからここのとこ粉が古いせいなのか、水で作ってるからイーストの働きが悪いからなのかみたいな感じでね。で、最近はぬるま湯で作るようになったら、まあいい感じで膨らんだり、てかこの前作った時はね、ほら、なんだっけ、ミシン掛けしてたからね、エアコン入れてたわけよ、部屋にさ。だから、あったかい部屋で作ったせいなのか、ちゃんとできたんだよね。で、ああ、そうかと思って、あったかい部屋でぬるま湯で作るとちゃんとできるんだな、なんて思ったんだけど、今日はさ、エアコンつけてなかったわけよね。あっちで作業してなかったから、ここで、動画編集してるだけだったからさ。だから、あっちの寒い部屋で、天然酵母のね、イーストを使ったせいなのか。まあ、びっくりしたよ。こんなに全然膨らまないんだと思ってさ。いやーっていう感じでね。残念でした。残念でした。だから、ちょっとふわふわじゃないんでね。明日はピーナッツの、クリームを塗って、朝のコーヒーのお供っていう感じではちょっとないかなっていうのでね、どうしようかなって思ってるよ、それ。どうしようかなっていう感じ。テンダマさん、キュンパスはこれから暖かくなるぞという時にリリースすれば説得力あるのにね。だから多分寒い時期で、おそらくね、その旅行で出る人がいないんで、それでなんとかしようっていう企画なんじゃないのかなって思うんだけどな。ねえ、ケンタマさん、ヘンテゴリンサンドは、ドムドムバーガーのヘンテゴリンバーガーを超えましょう。何それ知らない。ドムドムバーガーのヘンテゴリンバーガーっていうのがある。あ、知らないぞ。ドムドムバーガーの、ヘンテゴリンバーガー。ヘンテゴリンバーガー。ヘンテゴリンバーガー。メニューです。普通のメニューにあるのか？
なんか、ヘンテゴリン、含まれないヘンテゴリンになっちゃってるからな。ヘンテゴリンバーガーが出てこないな。オンラインショップじゃなくて、ヘンテゴリンは含まれないね。じゃあ、なんだ、普通のハンバーガーがヘンテゴリンなのか画像検索すればいい？変なの出てくる？イカデビル。あ、こういうやつのことか。黒いの。黒いのとか。じゃあ、パンを、バンズをちょっとヘンテゴリンにしたらいいってこと？赤き月見チキンタツタ。なんだこれ？どう、なんなんだこれ？この赤いの何なんだ？丸ごとカマンベール。丸ごとカレーバーガー。イカデビルが気持ち悪いのかな？とにかくパンが黒いからな。リーフリのダブル照り焼きバーガー。超えるとしたら、どれかな？丸ごと一匹のガリーバターガリー。はい。とにかくここね。さっきおしっこされたからな、すでにな。寒いから今日はピンクのやつを上に着てたんだけど、ゆりちゃんに見事におしっこされたんでね、脱いだんですよっていう。ドブドブのかりんとまんじゅう。へえ、そんなのがあるんだね。なるほど。そういうのがあるってこと。今日知れてよかったよ。ありがとうございます、情報な。てんたまさん、ドムドムバーガーは、期間限定バーガーがヘンテコリンなんです。ああ、そうなんだね。ドムドムバーガーっていうもの自体があんまり知らなかった。なんか聞いたことは確かにあった気がするっていう感じで、店舗を知らないからね。なんか知らなかったんだよね。ありがとうございます、情報な。で、あとは何だったっけ？パン失敗したっていうことな。で、猫のその映画、1時間くらいの映画は、猫は何を考えてるの？みたいな、そんなタイトルの動画だったかな。で、外国人で、猫を研究してる人が最初出てきてて、で、まあ日本人でも研究してる人がいて、で、まあ日本人も出てくるんだけどっていう感じね。で、日本では、犬好きよりも猫好きが上回ったみたいなね、情報があったりとか、あとそのインターネットで動画をみんなまあ見てるけど、ほとんどの人が猫の動画を見ているっていうから、そうなのと思って、そんなみんな、なんだ、猫の動画見てるもんなのかと思ったらさ、ねえ、じゃあ、ゆりたんね、動画もうちょっと出ないと。もうちょっと出ないとね、みたいなね、感じ。そっか、と思って。インターネットで動画が見れるようになって、みんな何を見てるかと思ったら、猫の動画見てるっていうからさ、そりゃいいわ。そりゃいい世界だなと思ってね、ちょっとほっこりしたっていうのかな。ああ、そうなんだと思ってね、ちょっと嬉しかったよっていう感じ。で、外国だとその実験するのにさ、猫転送装置みたいに、なんか丸を4つ床にね、置いて、で、お気に入りのおもちゃ、あとお気に入りの匂いのするもの、あとお気に入りのご飯、そして飼い主でね、で、猫を放つと、まず最初にどこに行くかみたいな実験をしてたんだけど、まあ、とにかくすぐね、飼い主のとこに行くわけよね。で、何回これ実験やっても、100発100中っていうの？で、飼い主のところに行くっていう実験でさ、へえ、そうなんだ。絶対行くもんなんだ。へえ、と思ってさ、可愛らしいなと思ってな。で、その実験を、
やっぱりね、日本で研究してる人で同じ実験をやったんだけど、あのね、日本の場合はちょっと違うんだよ。日本の場合はね、そうはいかないんだよね。日本でその実験やった場合は、猫が、あのね、隠れちゃってね、どっか行っちゃう。ダメなのね、実験できないのね。もう猫、日本の猫は場所見知りするから、ちょっと海外の猫とはね、あの条件が違うんで、あの、同じようにはいかないですねっていうのでさ。あ、ダメなんだ、実験できないんだっていうところがさ、またさらにな、あの、可愛らしいなっていう感じの、動画でございました。テンタマさん、ショートで猫動画のおすすめあれば、見ますね。そうそうそう、そうなんだよ。見ちゃうよね。そう、まあ、自分が見たからかなっていうのはあったんだけど、そうじゃなくて、普通にみんなどうも見てるらしいっていうことが、それを見たおかげで分かったんでさ、あ、そうなのかと、いうことが分かって、ちょっと嬉しかったよってね、ね、感じでございますよ。で、あとは何だったっけな、そうだから猫ね。猫は、なんかね、あの、犬は人間に懐くけど、猫はね、なんか人間に懐かないみたいなイメージがあると思うけど、みたいので。で、そうやって実験してるとね、猫は相当人間のことが好きらしいぞっていうことが分かって、またね、あの、さらに愛おしくなってしまってな。タマちゃん来ればいいのにってね。ねえ、なんで泣いてんのかね、タマちゃんは参ったね、これね。なんでそんな泣き方するようになっちゃったのかね、一緒にいるっつうのにな。でもこうやって泣くからさ、抱っこしてやってんのにさ、抱っこしててもまだこうやって泣いてる時もあるしさ、どかすとご飯食べながら泣いてるしさ、もうこれどうしたらいいのって感じだよ、たまちゃんな。入るのか、なんか入らなそうだけど、入るのか。もうな、泣き方が。たまちゃん、違いがなくてずっとあんな泣き方してんで、なんで泣いてんだか分かんなくなっちゃったんだよね。てんたまさん、猫は人間が好きですよね。ね、そうだよね。だからずっと、あの、人間と一緒に生活してきたと。あ、それで、一個へってもう一個思ったのがさ、その船に乗ってな、猫は、あの、世界中に広がっていったって。あの、言われてるんだけど、まあ、そもそも、あの、猫を乗せてない船はなかったっていう。そうなんだと思って。猫と船はセットだったんだっていうのが、へーって思ってさ。で、その、イギリスかな？猫大好きな国が、まあ、イギリスなんだけど、もうね、昔だよね。に、その、猫を、船に乗せるのを義務付けたんだよね。あの、だから義務義務にまでなってんだ。まあそもそも義務にしなくても船には 100% 猫乗せてたっていうんだからさ、まあそれ意味あるのかなって思うんだけど、まあ義務付けまでしたぐらいなんでね、そうなんだなと思って、そんだけ猫とね切ってもね。切り離せない生活してたにもかかわらずさ、一回ね、その魔女狩り、魔女狩りの時に魔女と猫はセットなんで、魔女と猫が処分されたらしいんだよね。で、まあ、魔女っていうのは、あの、自然に、敏感な女性のことなんだよね。で、やっぱりそうなんだと思ってさ、あの、自然のことに、あの、長けてる。だから、その、昔、その魔女と言われた人っていうのは、ほうきを持ってんだけど、ほうきは、その、家をきれいにすると、あの、健康にいいっていうことが分かってる女性だったんで、で、よくね、掃除をしてるんで、ほうきを持ってたんだって。で、猫も、そう、だから切っても切り離せないっていうのを、そのネズミ取りね、
のネズミ捕りで、いたんでね。だから、猫と、魔女とセットだったんでね。だから、猫と、その魔女が狩られたおかげで、ペストが流行ってね。で、まあね、呪いだ、みたいに言われてたみたいなんだけど、ほんとね、男社会になると、ろくなことがない。っていうね、歴史をね、知ってちょっと悲しかったよっていうのもね、あったかな。ハニタンさん、ネズミ捕り係か、そうなんだよね。てんたまさん、そうなんですよ。船会社の知り合いが猫大好きなんですね。だから船乗りがみんな猫好きだったらさ、それは全然 OK なんだろうけどさ、そうじゃなかった時は、どうなんだろうとかって思うんだけど、そもそもそういう人は船へ乗らないもんだったんかね。わかんないけど、そっか、猫と船はセットだったんだっていうのをさ、初めてそれを見たおかげで知ったよっていう感じでね、ちょっと見てよかったかなっていうね、映画かなだったんだよね。で、あともう一本見れるなと思ってさ、で、漂流っていう映画があったわけよ。で、前に確か、宗志郎さんがそのサバイバル術の参考になるので、見たらいいんじゃないのっていうおすすめされてた映画、漂流っていうのがあった気がするんだけど、これで合ってんのかなと思って、なんか違うのかなと思いつつ、でもね、なんか一応これかもしれないから見とくかと思ってさ、二つ目はね、その漂流っていう映画をね、見たんだよね。で、それが、それもな、また船の上で、船じゃない、海ね、海の中で漂流しちゃう、映画なんだけど、どこの国なんだろうな、あれな、スペイン語っぽい感じのような喋り方だけれども、女性と子供を、なんだろう、飼ってる国なんだよね。で、それで、逃亡、国から出ないとダメだっていうので、出ようとして、で、コンテナに乗るんだよね。で、コンテナに乗って、で、最初はまあトラックで、移動っていうのかな、送る、移動されてるんだけれども、まあその途中でね、検閲っていうのかな、があって、でね、乗ってる人は全員皆殺しにされちゃったんだけど、だから乗ってる人が、妊婦さんなんだよね、みんなね。で、自分だけはその箱の上に乗って、隠れたんだけど、それ以外の人はみんな見逃しにされちゃって、で、そのコンテナなんでね、船に乗って、で、移送されてるっぽいなっていう感じなんだけど、どうもその船が転覆して、で、そのコンテナが海に投げ出されて、で、銃で撃たれてるんでさ、そのコンテナも穴が開いてるわけよね。だからそっから海の水がちょいちょい入ってきて、でね、みんな持ち物も特に、あんまり持たずに命からがら逃げてきてるんでさ、そんな装備もないわけよね。だから中にはちゃんと装備して入ってきた人もいて、その人の荷物がなんかあって、それに、ちょっとの食べ物と水と懐中電灯と、あとサバイバルナイフみたいなやつと、みたいな感じで、一応なんかしらちょろっとあったんだよね。で、妊婦さんなんでさ、その主人公の女性もな、最初は旦那さんと逃げてたんだけど、はぐれちゃうんだよね。で、その旦那さんの方の、そのコンテナの方は、もうね、沈んじゃったんだよね。沈んじゃったんだけど、旦那さんもね、逃げたみたいなんだよね。最終的にはね、連絡が取れたんだけど、
ただそれは、助けに行けなくなったっていう連絡だったんだよね。助けに行けなくなった。自分は見つかって、今撃たれて。でもね、出血がひどいんで、もう行けないから、最後のお別れっていうので、最終的には連絡が来るんだけど、まあ、とにかくはぐれて、旦那さんの方のコンテナはさっさと沈んじゃったわけよね。で、自分の方のは、なんとかね、コンテナの中に入ってた荷物で、パッキンの弁当箱っていうのが、いっぱいと、あとはね、イヤホン、紐がついてる、イヤホンがいっぱいと、で、あとはね、テレビと、で、あと、パーカー、が、いっぱい入ってる、荷物のコンテナだったんだよね。で、ね、水が入ってきて、徐々に沈みそうな感じのところでさ、妊婦さんなんでさ、子供生まれちゃうわけよ。途中でさ、いやー、みたいな感じで、ね、で、まあ、で、その、コンテナに最初乗り込んだ時に、もうすでにね、子供がね、動かなかったんだって。で、だから、おそらくお腹の中で死んでるかもしれないみたいな状態のところで、そんな遭難するわけよね。でも、で、だから、旦那さんのコンテナが沈んでいくのを見たんで、もうダメだと思って、で自分が乗ったコンテナの中あの人たちも皆殺しにされちゃったから、で、なんだっけ、そのサバイバルナイフで、腕切ってね、自殺しようとするんだけど、そんな時にね、陣痛っていうのかな、始まって、で、生まれちゃうみたいなね、感じで。でね、まあ、ちょっとの食料と水しかなかったんで、それで、まあ、なんとか、しのいでたんだけど、もうね、それも尽きちゃってっていうので。で、なんかどうやら暑いみたいでさ、もうね、洋服脱いじゃって、っていう感じなんで、だから寒くなくてよかったよねっていうさ、寒くなくてよかったよねって感じだけどさ、ただね、いつまでそれずっと続くのかわかんないからね、寒い時期になったらそりゃちょっと無理だろうなっていうね、設定なんだけど、で最初はその箱の中で暮らしてるんだけれども、まあ、水がどんどん上がってくるからね、なんとか上に穴開けて、で上に上がろうとするんだよね。でまあそれでなんか電動ドリルみたいなものもあったんで、それで最初はね穴を開けてたんだけど。ただそれもバッテリーが切れるからね。で、バッテリー切れちゃって、最後までできなくて。で、そのサバイバルナイフみたいので、こうやってね、なんとかして。でももうそれも折れちゃってダメでっていう感じだったんだけど、なんか飛行機が見えたんだったっけな。で、あ、外出ないとダメだみたいなことになって、もう火事場のバカ力みたいな感じでね、紐を隙間に引っ掛けて、で、こじ開けて、で、なんとかね、上に上がれるようになって、でね、上に出たり、中入ったりとかしながらね、しばらく、過ごしてるんだけどさ。で、その、出産の時にね、胎盤が出るじゃんか。で、その胎盤をさ、そのコンテナに入ってたさ、パッキンのついた弁当箱に、とりあえず入れてたみたいなんだよね。で、それをさ、なんか食べるものがなくなった時に食べるものがなくなった時にね、それをさ、食べるシーンがあるんだけどさ、いやーもうね、なんかほらホラーだなーっていう感じで食べて、で上に上がれるようになって、で赤ちゃんのおむつな、体
変えるっていうのかな、そのトレーナーがあったから、そのトレーナーの生地をおむつにして、赤ちゃんの洋服にして、ベッドにしてっていう感じでね、なんか必要なものって全部あるんだなっていうのがさ、よくわかる映画だったわけよね。で、そのおむつにしてる、ね、もう汚れたやつを海に捨てるんだけど、その時にその赤ちゃんのうんちを目当てにさ、魚が寄ってくるわけよね。で、あ、魚いるっていうので。で、最初はね、森でついてっていうの？なんか魚を仕留めようとするんだけど、いや、それは無理でしょ？それは無理でしょと思って見てたんだけど、やっぱり無理だったんだよね。で、そのイヤホンのさ、あの紐を編んで、それで、あのネットを作ってね、それで、あの、魚を取るっていうのをね、できるようになったんだよね。できるんだけどさ、あの、調理できるわけじゃないからさ、やっぱり生で食べるわけよね。いやー、生で食べるんだね、やっぱりね、みたいなね。だからそういう極限状態になった時って、生でも食べれるもんなのかな？美味しく感じるもんなのかなってさ、すごい疑問に思うんだけどな。まあ、とにかく食べ飽きた。魚は食べ飽きたって言ってたよな。で、その、食べて残した骨とか頭を、なんかね、やっぱりね、パッキンの箱にね、とりあえず入れてた、なんか意図的なのか何なのかはわかんないんだけどさ、なんかね、入れてたみたいなんだよね。で、最終的に、その、もう、そのコンテナも沈むんでさ、板にそのパッキンのついたさ、あの弁当箱をいっぱいくっつけて、それの上に赤ん坊入ってる箱をね、乗せて、で、漂ってたわけよね。でも自分は体力的に限界でさ、その食べ残してた魚、まあその時はわざとだったっぽいんだけど、もうね、あの、外に、海に、なんかもうね、捨てながら漂ってたわけよね。そうすると、カモメが、あの、たかるんで、それで、あの、海にいた船に見つけてもらって、最終的には、あの、助けてもらえたっていう映画だったんだけど。また海の上の漂流の話だったのか、漂流ってそういうことだったのかっていうね、映画を今日は、見ましたっていうね、話でございました。天玉さん、斉藤隆夫のサバイバルですな。斉藤隆夫のサバイバルっていうのがあるか。ついでに調べちゃおうかな。斉藤隆夫。斉藤隆夫。漫画。斉藤隆夫。ゴルゴ。ゴルゴ書いてる人？サバイバル？サバイバル。画像検索すればいいかな？そうなんだね。ちょっと探して、なんか見てみよう。ありがとうございます。今日はいろいろと情報もらえてね。あの、よかったよっていう感じですよ。じゃあ、タロットカードタイムでも。行きましょうかね。あ、チェッタマさん、ギリギリの状態で食べると美味しいらしいですね。あ、そうなんだ。美味しく感じるんだね。チェッタマさん、お手数おかけします。いえいえ。ありがとうございます。では本日もタロットカードタイムでございますので、78枚の中から1枚引きまして、
今の私たちに必要なメッセージいただこうと思います。で、このシャッフルは皆様のストップの掛け声で止まりますので、ご協力よろしくお願いいたします。そう、猫のやつでな。ご主人様が帰ってきたときに、玄関にね、尻尾立てて寄ってきてっていうときは、ご機嫌で、みたいな説明をしててね。で、体をスリスリしてくるときは、相当ご機嫌っていうのでな、クータだな。クータずーっと尻尾立てて、もうスリスリしてるもんな、みたいな感じでね。かわいいな、とか思ってさ。で、あとは、尻尾を膨らませるてるときは、恐怖っていうのでね、まあそうでしょうね。で、その時に出てきた映像がさ、子猫がさ、牛を見てさ、もう、尻尾ボワーってなっちゃってるのがさ、まあ可愛くてさ、とにかく全部可愛い。全部可愛いなと思ってな。で、にゃんこは、空中で天地をいつでもね、必ず知ってるっていうの。だから、ちゃんと着地するときに足から着地することができる。で、前に、オリンピック選手で体操の選手かなんかかなが、途中で天地がね、わからなくなっちゃって、で、それが恐怖でね、で、引退したのかなっていう選手がいたらしくって、あ、そうなんだなと思って、人間は空中でくるくるね、回ったりとかしてると、天地わかんなくなるんだ。確かになと思ってさ。確かにほら、遊園地とかのさ、ジェットコースターとか乗ってるときに、ね、今どっちが、天でどっちが地かなんか、わかんないもんなと思って、ね、だから、あ、そっか、体操の選手な、空中でくるくるなってるとき、どっちかわかんないんだ。それなのにちゃんと足から着地するんだ。そりゃすげえやって、初めて思ってさ。ね、で、猫はほら、もう 100% っていうの？ちゃんと地面にね、足から、ね、着陸するよって。で、犬はそうならないよっていうね。映像があってさ、あ、本当だ、みたいなね、感じでな。猫ってすげえなって思うんだけどさ。で、猫が、史上最速の動物、まあ、猫っていうか猫か、チーターかなんかかな。一番速いのって。猫科の動物がとにかく速いんだけどさ、その速い映像もすげえな。ほんと早いんだもん。早ーみたいな感じだったけど。まあ、それがね、やっぱりこの柔軟な、体っていうの。骨と骨の間がね、バネっていうのかなになってるんで、縮んだ時にね、すごい、なんか、蓄えるっていうの。で、伸びた時にその勢いでビヨーンってなるから、すげー早いんだっていう説明でさ。もうなるほどなと思って、この柔らかい体ってそんなになってるのか。なんかね、ますます聞けば聞くほどな、なんかすげえなと思ってね。まあ、かわいいわ。かわいいわっていう、ね、感じでございましたよ。で、あとは今日は何してたっけ？まあ、動画の編集してたんだよな。もう寒くってさ、寒くってもうさ、みたいな。で、今日はね、小豆を煮たい気分だったんだよね。ああ、なんか今日は小豆煮たい気分だけどな、と思いながら、砂糖がちょっと足んねえな、って思ってな。砂糖買いに行く気はしないし、いいかな、みたいなね。あとはさ、その鍋。鍋大根煮るのに使っちゃってたんでさ、あ、鍋もないしなーっていうのでね、今日はちょっと豆で煮たお汁粉を食べたい気分だったんだけど、結局寒くて断念したよって。
ってね、感じでした。サバイバルは、読むと止まらないおすすめ漫画ですよ、大そうか。カニタンさん、日本酒ストップ、日本酒トップ。日本酒トップ、お酒がいろいろ知らないとなんか難しい感じになってきた。てんたまさん、シュシュシュ、シュ、トップでございます。いろいろ考えてたの、みんなね。ありがとうございます。では、皆様からストップの掛け声いただきましたので、ここから6枚を来まして、7枚目のカード、今の私たちに必要なメッセージいただこうと思います。では、いきますよ。せーの。1、2、3、4、5、6。で、7枚目のカード、本日はこちらでございます。せーの。じゃじゃん。お、同じの出てくるかと思ったけど、そりゃなかったな。久々な感じがするね。この、剣のやつがな。なんかあんまり見慣れないカードが久々に出てきた感じするな。イースのソード逆位置。絵柄的にはなんか良さげなカードに感じるけどね。意味はどういうことなんだろうな。ソードエース、エースのソード。ソード、エース。エース。逆位置だよ。合ってっかな、これ。タロット。ソードのエース。絵柄の意味、世界観。雲から伸びた右手にはしっかり剣が握られ、勝利を象徴する夏目足の葉が添えられています。冠が王冠を貫通しているのは強い信念の証です。あなたは望む未来を切り開くために真実をしっかりと見つめていますか？テーマ、意思を定める。ソードのエース。エースはソードの物語の始まり。ソードのエースは自らの意思をしっかり定め、一歩踏み出していくことで、成功や勝利を表しています。左から伸びた手、雲から伸びる手は高次元からの意識を象徴し、左側から手が伸びていることから、過去からの判断を積み重ね、合理的な判断のもとで始めることを意味します。なんか昨日と似たようなカードだな。王冠。権力、権威など揺るぎない力を表しています。オリーブとナツメヤシの葉。オリーブは平和や慈悲、を、ナツメヤシは勝利や成功を意味しています。背景に連なる山、目標達成までの道のりや試練、物語、風にあたり、情報、言葉によるコミュニケーションや倫理的な思考、分析力も象徴。使い方によっては人を説得する武器になり、傷つけてしまう側面もあるので注意。はい。逆位置だよな。これか。逆位置全体。逆位置で出た場合、進むべき方向が間違っていたり、判断ミスで自信を失ってしまう可能性があります。それが原因で大きな失敗や思わぬ誤解や混乱を引き起こしてしまう。先走って周囲を振り回す。自分がトラブルのきっかけにならないよう、冷静に行動しましょう。また、批判的な言葉によって反感を買ってしまったり、知らず知らずのうちに相手を傷つけていることがあるかもしれません。自分自身を客観的に見つめ直し、気になる言動を改めていくタイミングです。はい。仕事、金運、ベストな決断ができなかったり、あなたが誤った判断で大きな損失を引き起こす、
職場の人とのコミュニケーションを大切に、困ったときはお互いサポート、急なピンチにも対応できる、現状には無理があるかなど検討、あるいは再計画をしてみましょう。はい。ウェイトの解釈、雲から伸びる手に握られた剣は真上を指し、物質世界の人生の成功や尊敬の象徴である王冠を貫いているカード、勝利や征服を意味し、強い精神力で決断を下しながら、半ば強引でも圧倒的な力でもって勝利をつかみ取っていくことを伝えています。一方で憎しみだけでなく愛の面においても大きな力を持つカード、未来を切り開く道具としての剣は一時的な感情の痛みを伴うものの、真実に目を向けることによって、ギフトも得られる、さらに次元の高い意味も含んでいる、それだけに力により一時的には勝利するものの、逆位置では混乱や自暴自棄な行為から望まない悲劇的な結果を呼び込むことにもつながってしまう一面も持ち合わせています。じゃあなんだとすればいいんだ、冷静に対処していきましょうみたいなということ、はい、楽しんでいただければ幸いでございます。どうした、ゆいたんブヒブヒ言ってるな。そうだから、あのゴロゴロな、猫のゴロゴロ案はな、人間の潜在意識に語りかけてるって言うんだけど、まあそうだと思うんだよまあそうだと思うんだけどさ、最近よくマチャはね、あの私の頭の上でさゴロゴロ言ってんだよね。なんか前はゴロゴロ言うのはグーちゃんかタマちゃんかみたいな感じだったんだけど、最近マーチャがよく私の頭の上でゴロゴロ言いながら寝てるんだよな。なんかしてくれてるのかしらっていう感じね。癒しでございますよ。ハニタンさん、熱感で、行きたいですね。ハニタンさん、まあまあ、お一つどうぞって。テンタマさん、なみなみとありがとうございます。ハニタンさん、熱燗の美味しい季節出すな。出すな、なっちゃった。ですな。ね、そうだよね。寒いからな。おでんとかいい感じよね。今日は熱々の大根の煮たのが、しみうまでございまして。てんたまさん、岡山で、かき祭りがあるので、かんかん焼きで行きたいです。あ、かきと日本酒は合うんだな。そう、かきで思い出した、そういえば。今日は、金ちゃん農法な。金ちゃん農法のプランターでもできるっていうのがあって、おそうか、それはいいぞと思ってね。ちょうど私が欲してた情報だぞと思って、それをね、見てたんだよね。そしたら、その、でっかい、できるだけでっかいプランターを用意して、で、そこには必ずね、鉢底石、まあ、もみ殻があったらそれが一番いいんだけど、まあ、もみ殻じゃなくても、鉢底石は必ず入れてねっていう話で。で、その上には土を乗せて、で、その上に、その牡蠣の粉があるらしいんだよね。で、それを、巻いて、で、表面はちょっと混ぜてみたいな感じ。で、それの上に、枯葉を、乗せて、いっぱい乗せて、で、その上にさらにね、土を入れて、乗せて、で、黒マルチっていうのかな。まあ、なんでもいいらしいんだけど、ビニールをかけて、で、空気穴をちょっと開けて、で、その、なんだ、菌、菌糸菌
かなんだっていうのを作りたいらしいんだよね。それで。で、その牡蠣の、粉かと思ってさ。で、牡蠣の粉ね、アマゾンとかで売ってるとかっていうので、確かにね、検索したらあったんだよね。いや、あったなと思って。でね、そもそも、粉にしなかった場合って、ね、なんか、時々プランターにさ、ホタテ貝とか、なんか、貝、それこそあれか、牡蠣の貝殻とか、なんか刺してる人いるよな、そういう方見ることあるよな、と思って。だから貝殻だけでもきっといいんだろうけどさ、これ、ね、なんか、なんだ、牡蠣の貝殻じゃなきゃダメなのかなって思ったんだけど、うちにほら、ホタテの粉はあるわけよね。農薬除去にいいよっていうのでさ、まあ買ったんだけど、まあ結局ね、あんまり、あんまり良くないらしいっていうことが分かったんで、で、それっきり使ってないんだけどさ、で、あ、そうだ、土壌改良剤になるっていう話だったけど、この牡蠣の殻、粉の代わりにならないかなと思ったんだけど、なんかなりそうな感じなんでね。だから、あ、いいや。じゃあ、家庭菜園に使ってしまえと。ただ、その土ね、作るのに1、2ヶ月かかるんだよね。どうかすると3ヶ月かかるらしいんだよね。だから、お、ちょっとそれは待ってらんねえな、みたいな感じでさ。今もほら、2月なわけじゃん。で、3月あたりからさ、始まるわけじゃん。ちょっと1ヶ月は今からじゃ間に合わねえかと思うんだけど、まあまあなんとか似たような感じのものをちょっとさ作って、なんかやってみようかなみたいなね、気分で。で、それだと、なんだ、肥料もいらないし、で、水もいらないし、とかっていうね、もう、ずっとその菌がやってくれてるからね、大丈夫っていう、土がね、プランターでもできるっていうね、いい話でございました。カインターさん、牡蠣は合いますよね。そうなのね。まあ、日本酒ってなんとなくね、魚系とよくね、合わせてるようなイメージあるからね、合うんだろうねって感じな。てんたまさん、皆様に美味しい牡蠣をご馳走したい。カニタンさん、いつかテンタマさんのところで牡蠣オフ会。テンタマさん、現実的には大田区で牡蠣 BBQ オフでしょう。牡蠣を BBQ って考えたことなかった。そっかそっか、そういうのもあるんだね。じゃあ何、テンタマさんが美味しい牡蠣を持って大田区に来て、牡蠣バーベキューしてくれる感じか。なんかいつもおんぶに抱っこですいません。みたいなね。というわけで、本日も竹縄ではございますが、いいお時間になってまいりましたので、そろそろお開きにさせていただきまして、調子が良ければ11時ぐらいまで毎日のようにやっておりますので、お時間合うときはお付き合いいただけると嬉しいです。で、私の人生の目的は、私の笑顔で私とみんなを幸せにすることですので、チャンネル登録がまだの方は、チャンネル登録とグッドボタンを押して、スパチャを投げといていただけると、私が笑顔になりますので、よろしくお願いいたします。あと、ご無理でなければ、お友達へのシェアも、よろしくお願いいたします。猫の姿が物足りなかったよって方は、このチャンネルには猫の動画がいっぱいありますので、こちらを全部見といていただけたらいいんじゃないのかなと思いますよ。てなわけで本日もお付き合いありがとうございました。次回も見てくれるかな？はーい、いいとも。じゃんけんぽい。はい。ではでは、いい夢見てね。おやすみなさい。バイナラー。